こんにちは、韓国マッチボータクヨンヘですさあ今回はチョンノの裏路地にあります美味しい透けソーダラのお鍋をご紹介します外観に続き店内もレトロなとってもいい雰囲気です基本のおかずは白菜キムチと韓国版イカの塩辛。やっぱり焼酎は欠かせません 생어 시라코, 시라코 어쨌든 <목소리가 목소리가> 뭐 코로나 풀리고 엄청 바쁘다. 그게 이연이 됐든. 그래서 을까지어고든제 무리에요. 거기서 먹지 네. 않아거까지 아, 네. 아, 하면 되는 네. 거고. 지난 진해도 그거는 대단하고 네, 김나나 님 가면 안 되면 못 하는 거는 그 그걸 우리 프리미리 때 간데. 말을 만드는 게 일로케 얘기라는 거죠. 아, すごい食感が本当に. 완전 재밌어서. 자, 짜파. 어디 어디? 신선한 떼 간지의 식감. 프리미리 또 쓰는데 4년 됐죠. 오이에서 거기서 고깔 그린이나 아스라코의 우마미가 네. 세타. 아, 우려색이 많아. 맛있어. 나머지.

香りがいいうんオクオクうん中さんほら卵ぎっしりって感じじゃない結構ね持ってても重みありますからねうーんーしい なんか噛めば噛むほど本当においしさが出てきますちょっとスープ飲みたいところなんですけどもうちょっと煮てからねスープをいただこうじゃあこの身の部分もででんでんででんギュ <laughs> ーわいやー綺麗な身が出てきました 가격은 똑같아 싫어요. 가격은 똑같아요. 시대는 제가 이 장점이 다 있어요. 인천도서 넘어오는 거, 서울도 넘어오는 거. 예전에 6 0만 원, 7 0만 원에다가 지금은 거의 백만 원. 와. 도아는이시는 분들. 이 아시는 분들. 이거 아는 분들. 아아아 あの卵とは違うホクホクとした感じもあるんだけどでもね噛むとすごいしっとりとしてますスープのさうまみが結構濃いんですけどでもねそのうまみに負けないぐらいのお魚の香りおいしい うんうん、ちょっと扇風機の風が強かったって場所移動しました、えーえー、さあ続いてスープいただきましょういい感じでねお魚の旨味があちょっと待って内臓も入ってますよあっ うわぁー結構さ辛そうだし濃厚な感じがしたじゃないですかでも飲むと本当にあっさりとしてますびっくりしたで辛さはマイルドそんなに辛くないですびっくりうん、姉さん あっさりしてるんだけどやっぱりほら内臓まで入ってるから深いうまみはねしっかりと感じるかあおいしい、ね、なんかいつまででも飲めちゃうようなスープですようーんスープがつまみになる <laughs> 肝臓でーす。うーん。濃厚。あ、美味しい。すごいね、香ばしさもあるんですよ。<laughs> うわ。美味しい。もう <laughs> 肝臓も全然臭みないよ。 うん、すごいスープが本当にあのしつこくなくて爽やかなんですだからお酒一口飲んでスープ飲んで解毒 <laughs> またそこにお酒みたいな,なんか無限ループ <laughs> 始まります うん。この大根。趣味趣味ですよ、スープが。うん。うん。うわ、美味しい。めちゃめちゃスープ、染み込んでる。うん。大根の甘みと。かったいって感じ、スープが。うーん。 あ,あ、どんどんお野菜も美味しいな。いうん。<laughs> うん、うわ。こんなに美味しい。うん。うん。うちょっとこれ、私が大好きな。お人王女。と言って。

うーんもうね大好きでしかない <laughs> 美味しすぎるねっとりとしたイカのうまみに結構甘みがあるんですよその甘みがご飯とめちゃくちゃ合います私あのイカの塩辛は苦手なんですけどこの韓国の法人王女はもうね大好きなの 全くね生臭くもないしうんうんこれもねお酒のおつまみにもなるんですよ、うん、さあ食べても食べても全く減る気配がない白子。これをわさび醤油が出てくるのでつけていただきます うんうん、あ、やっぱ、わなびの辛味があるから、もっと爽やかになる。うん。でも。基本的に。つけなくても十分。美味しいです。でも、味変でね、つけるのもいいと思います。 このお鍋の中に入っている具材もそうなんだけど、そのね具材から旨味がしっかり出たスープがとにかく美味しいから、止まらないんですよ。スープだいぶご飯 아니, 여러분, 괜찮아요. 음, 아니, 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 아 아니, 아니, 요니 아니, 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 그니 아니, 고니 아니, 아니, 아 아니, 아오아 아니, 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 아 아니, 今日頼んだこのサイズで、小サイズなんですけど、大体2、3人前、でもね、2、3人前とは思えないようなボリューム、かなりね、大満足できる、ね、お鍋だと思います。あと一つ注意してもらいたいのが、こうならないように、気になる方は必ずエプロンを借りてください。